はい、皆さんこんにちは。盆栽推奨員の松井です。今回は、今のね、6月ぐらいの、木に、こういうふうに樹勢がだんだん、頭の方に枝が伸びてくるに従って、下の方から枝がちょっとずつ弱ってくるっていうふうな木っていうのは、なんで弱ってくるんですかっていうふうな感じのご質問がありましたので、そういうふうな点をね、ちょっと詳しくご説明していきたいと思います。よろしくお願いします。はい、それではね、ちょっと今からご説明の方をしていきたいと思います。この下枝の方がね、もうあの、まあ、愛好家さんが持ってこられて、こういうふうにしてもちょっとなんか下枝の方が弱いんですけどっていうふうな感じのことなんで、こういうふうに下が弱いっていうのか、もうこういったところの陣の部分なんかでももうこれ枯れてるんですよね。今までここまで生きてたんでしょうけど。で、どんどん下の方から枝が枯れてきてると。枯れてきてる。で、どんどん弱ってきてるというふうな感じですね。で、よく見ていただくと、これ分かりますかね？これ成長点がね、もうこっちの方は全然ないんですよね。で、成長点がなくて、こっちの枝はかろうじて成長点はあるんですけど、上の方はもうものすごく成長点が密集したような感じで、もうものすごく元気な状態ですね。で、やっぱりお日様とかそういったものがやっぱりこっちを当たるし、やっぱり樹勢も強いですし、頭の頭部の方ですからね。ですからそういったところはどんどんやっぱり樹勢は強くなっていきますけど、こういうふうにやっぱり一個だけ下の方に下がったような枝っていうのはやっぱりどうしても枯れていくんですよね。ですからこういったところの枝をもし、生き残らせたいのであればどういうふうな感じにしていけばいいのかっていうふうなね、その点をちょっと今からちょっと、わかりやすくご説明していきたいと思います。はい。これね、枝がこういうふうに2つありますけれども、真柏の通常の1つの芽っていうのは大体こういうふうな感じですね。こういうふうに1つの、ここの、芽ですね。で、1つの芽から一番先端の一番強いところの成長点っていうのがこういうふうにぎゅーっと伸びるという感じですね。で、通常であればこういうふうに1芽のこういうふうな場合のところだったら、この輪郭からはみ出たところを、他の分岐しているこの芽のところをこういうふうに残して、こういうふうに切って、パッと見たらまだこことここがはみ出てますよね。で、こういうふうなはみ出たところの部分を中の方の成長点があるところの部分でこういうふうに追い込んで、こういうふうな状態ですね。で、こういうふうに追い込んで、ちょっと出てるなっていうふうな感じのところがあったらそこは取って。で、中の方の、ちょっと裾場っていうのか、そういうふうな感じのところで、ここの場合だったら、枝が茶色くなっててっていう部分のところと、元から緑の部分があってっていうふうな感じのところだったら、緑の部分のところは若いところですから、そういったところは、ちょっと透かしてあげて、取ってあげる。こういう感じですかね。こんな感じでしょうかね。こんな感じに普通だったらするんですけど、こういうふうに この枝がずっと成長してくると、こういう感じに枝が分岐してくるんですよね。で、ここ今ビューッと伸びてるところの部分があって、横から古い枝が出てますよね。わかりますかね。で、こういうふうな状態になっているときは、どのようにしていくかっていうと、これも全く同じように、裾場を取って先端の成長点っていうのはしっかり残した状態で、中の方の単独でピローと伸びてるような感じのところをこういうふうに、こういうところなんかもね、この先端のこの成長点のこの塊が、これが大事なんで、ここのね、こういう中の方のこういったところは言いませんから。こういうふうに透かしてあげるということですね。それで、先端の方のこういうふうな成長点の部分も、通常だったらこういうふうに積んでっていうふうな感じでいいんですけど、まだこれだと枝がね、実際にまだ透かしきれてないんですよ。先端のここの、この太い、枝の一番メインのところの枝がありまして、
こうから横からこういうふうに3つこう枝が出てて、こう分岐してますけど、こういうふうになってる場合だったら、このここの部分とここの部分にちゃんと成長点の塊っていうのが2つともこうあるでしょ。でこういうふうなある場合だったら、ここからこういうふうにこう切って、でこれを針金かけて、まあこういうふうにこう寄せて枝にするという感じですね。でそういうふうにすると、もうこれだけの量を切ってますから、だいぶこう追い込まれて、でこのちょっと弱いところの芽数っていうのは、もうこれだけの養分いってたところが、これに力が集中しますから、さらにこれは元気になってね、もっと成長点がどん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 増えていきますし、で枝もこう縮小されますしね、で力がこれだけ、まあ抑制されますから、上の方の部分が全体的に、上の方っていうのはこの盆栽のね、この木ですね、この木の上の方の樹勢が、まあ今だったらものすごく強いですけど、でもその分の力が下の方の枝とか、そういったところに樹勢がかかるような感じになってきますからね。ですから必然的に、下の方の弱ってたところの枝の方にも力が流るような感じになります。はい、今回は、動画は以上になります。皆さんまた夏場でもね、今の時期にこういうふうに頭の方の枝が伸びてきたら、このようにしてちょっと強い枝を剪定していただくというふうな感じの作業もまたなさってください。今回は以上になります。ご視聴ありがとうございました。皆さん動画をご視聴いただきありがとうございます。これからもお役に立てるようにこうした技術をお伝えしたいと思います。チャンネル登録、いいねをいただけると励みになります。また疑問に思ったことなどコメントをいただけると参考になります。それでは一緒に盆栽を楽しんでいきましょう。